おはようございます。大河内でございます。よろしくお願いいたします。そうしましたら、24年3月期の第2四半期の決算概要から始めさせていただきます。ページをめくっていただいて5ページになります。はい。ご覧の表の左側が第2四半期3ヶ月間の業績。真ん中が上期累計半年の業績。その右側が上期予想になります。第2四半期、7月から9月期の売上高は、自動車用ガラス事業及び建築用ガラス事業が中心に増収となり、前年同期比145億円、7%の増収で2122億円でした。上期累計でも前年同期比445億円、12%の増収で4202億円と、上期業績予想通りとなりました。営業利益は前年同期比53億円、86%増益で115億円でした。世界的なインフレ傾向に伴う原材料費や人件費等、その他コスト高騰の影響及び販売数量減少の影響を受けましたが、販売価格の改善と前年同期比でエネルギー価格が下落したため、増益を継続しました。上期累計では前年同期比116億円、80%増益で260億円と、前回上方修正した上期業績予想の190億円を達成いたしました。営業利益率は事業地域のポートフォリオ分散が功を奏しまして、前年同期比2.4ポイント改善、6.2%となっております。営業利益より下の項目を見ていただきますと、個別開示項目収益は3億円でした。前年度第2四半期は、欧州自動車用ガラス事業ののれんと、無形資産の減損488億円を計上していたため、前年同期から452億円の改善となりました。金融費用は、欧米の市場金利上昇に伴い、前年同期比75億円増加となり、純額で140億円となりました。持ち分法適用会社につきましては、第一四半期にロシアにおけるジョイントベンチャーを売却しました。これに伴い、過去に計上した持ち分法適用会社に対する金融債権の減損の戻し利益37億円を計上し、また、投資の一部に対する過去の減損の戻し利益を計上したため、持ち分法投資に関するその他の利益は11億円となりました。この点は第1クォーターの決算でご説明済みの内容でございます。以上、営業利益と持ち分法適用会社に関する利益を認識した結果、上期累計の税引き前利益は193億円、当期利益は105億円、純利益は98億円と前年同期比増益、かつ上期業績予想を達成しました。続きまして、次のページでございますが、上期の営業利益につきまして、前年度第2四半期累計の営業利益144億円と、当第2四半期累計の営業利益260億円との差異、116億円の差異分析となります。為替はアルゼンチンペソが円に対して下落した影響を受け、3億円のマイナスでした。販売数量構成は、高機能ガラス事業と建築用ガラス事業で悪化したものの、自動車用ガラス事業の改善で吸収し、5億円のプラスとなりました。販売価格は75億円のプラスで、これは自動車用ガラス事業と建築用ガラス事業で価格が改善したことによるものです。前年材料コストは120億円のプラスでした。原材料価格上昇の影響を受けましたが、欧州の天然ガス価格を中心に、エネルギー価格は特に7から9月期に前年同期比で大幅に下落したことによるプラスの影響が上回りました。その他は81億円のマイナスとなりました。世界的なインフレ傾向を受け、人件費などのコストが上昇し、リバイバル計画24の施策であるコスト構造改革等の成果を上回る形になりました。
続きまして、7ページ目でございますけれども、こちらは、第2四半期の3ヶ月間の会計期間の営業利益の分析になります。前年度第2四半期の営業利益62億円と、当第2四半期の営業利益115億円との差異、53億円の差異分析になります。内容につきましては、先ほど申しました換気累計と、ほぼ同じ内容でございます。為替はアルゼンチンペソが円に対して下落した影響を受け4億円のマイナスでした。販売数量、構成は自動車用ガラス事業で販売数量が増加したものの、建築用ガラス事業と高機能ガラス事業における販売数量が減少したため、21億円のマイナスとなりました。販売価格は7億円のプラスでした。現年材料コストは127億円のプラスでした。原材料価格上昇の影響は続きましたが、欧州の天然ガス価格を中心に、エネルギー価格が前年同期比で大幅に下落したため大きくプラスとなりました。その他は56億円のマイナスとなりました。世界的なインフレ傾向を受け、人件費などのコストが上昇し、リバイバル計画24の施策であるコスト構造改革との成果を上回りました。続きまして、エネルギー価格の推移の表でございます。こちら左側がドイツの天然ガスの市場価格の推移、右側が日本の重油の市場価格の推移になります。左側、ドイツにおける天然ガスの価格は第一四半期に下落して以降、第二四半期は安定的に推移いたしました。日本における重油価格は第二四半期においては再び上昇傾向となりました。次のページが、ガラス価格の推移でございます。ドイツのガラス価格の市場価格の推移になります。天然ガス価格の、安定的な推移と市場環境の減速を受けて市場価格は低下しておりますが、弊社につきましては、原材料及びその他コストの上昇を吸収可能な水準で、推移しました。後ほどご説明いたしますけれども、欧州の建築用ガラス事業は増益となっております。次のページをお願いします。連結貸借対照表になります。2023年9月末時点の総資産は1兆18億円となり、2023年3月末時点から504億円増加しております。非流動資産は円安の影響を受け、有形固定資産が増加した結果、431億円の増加となりました。流動負債は短期借入金から長期借入金のシフトにより、581億円の減少となる一方で、非流動負債は758億円増加しました。親会社の所有者に帰属する持ち分は、純利益の計上に加えまして、為替の影響もあり、295億円増加し、1265億円でした。この結果、自己資本比率は、前期末比で2.4ポイント上昇の12.6%となり、RP24 の財務目標数値である自己資本比率10%以上を維持できております。ネット借り入れは主に運転資本の増加に伴うフリーキャッシュフローのマイナスと円安の影響により借入金が増加したため469億円増加しました。続きまして、自治ページ、連結キャッシュフロー計算書です。営業活動によるキャッシュフローは、上期6ヶ月間では運転資本増により、前年同期より81億円の減少で34億円のプラスでした。一方、当第2四半期の3ヶ月間では前年同期より63億円の増で209億円のプラスと改善傾向にあります。これは主に四半期利益の計上と運転資本の改善によるものです。投資活動によるキャッシュフローは累計で前年同期比マイナスが10億円増加し220億円のマイナスでした。主にマレーシアにおける太陽電池パネル用ガラスへの設備投資をはじめとした戦略事業への投資が増加したことと、円安もあり、有形固定資産の取得が増加したためです。以上により、
上期累計のフリーキャッシュフローは186億円のマイナスとなりましたが、当第2四半期では130億円のプラスと改善傾向にあります。前年に引き続きでは RP24 の財務目標であるフリーキャッシュフロー100億円以上を目指します。続きまして、セグメント情報でございます。こちらは、事業セグメントごとに、過去3カ年の上期累計の売上高及び営業利益をお示ししております。各事業の詳細につきましては、次のページ以降のスライドでご説明いたします。次のページ、13ページでございますが、建築用ガラス事業です。建築用ガラス事業は、欧州で販売数量が減少しましたが、アジアや米州において強い需要が継続し増収となりました。営業利益は原材料費及び人件費等その他コスト上昇の影響を受けましたが、エネルギー価格が前年同期比で大幅に下落したことと、販売価格の改善もあり、増益でございました。欧州は、地域別に見てまいりますと、欧州は減収増益となりました。中長期的には新築のみならず、リフォームによる底堅い需要が見込まれるものの、インフレの進行と金利上昇により経済活動の減速が続き、販売数量が減少しました。一方でエネルギー価格が前年同期比で大幅に下落したため、インフレ傾向を反映した原材料費や人件費を中心としたその他コストの上昇を軽減し、増益となりました。アジアは増収増益でした。日本では、断熱ガラスに対する政府補助金制度の施行等による需給の改善に伴い、引き続き、販売価格と販売数量が改善しました。その他の東南アジアの国々では、競合が依然として続いておりまして、販売価格が低下しております。太陽電池パネル用ガラスの需要は、引き続き堅調に推移しております。マレーシアでの太陽電池パネル用ガラスの新設備建設も完了し、本年12月からの生産開始を予定しております。米州も増収増益です。北米は第2四半期において市場減速を反映して需要が軟化しましたが、燃料サーチャージ制とインフレもあり、販売価格は上昇しました。南米は強い需要が継続しておりまして、前年度第3四半期に稼働したアルゼンチンの新フロート釜による販売数量増加も収益に寄与しました。太陽電池パネル用ガラスの需要も引き続き堅調でございます。続きまして14ページ、自動車用ガラス需要です。こちらも第2四半期も引き続いて増収増益で着実に収益改善が進捗しております。サプライチェーンの問題による自動車生産の制約が緩和して、多くの地域で販売数量が増加しております。また、原材料及び人件費等その他コスト上昇の影響を緩和するための自動車メーカー様に対する価格改善交渉もさらに進展をして、全地域で販売価格が改善しました。引き続き、継続的なコスト削減努力や製品の高付加価値化とともに、販売価格の改善に努め、収益性改善に努めてまいります。続きまして、高機能ガラス事業です。こちらは、主に IT 市場の減速の影響を受けまして、減収でした。営業利益は原燃材料及びその他コスト上昇と売上構成悪化の影響を受けて減益となりました。まずファインガラスでございますけれども、IT 市場減速の影響を受けて、販売数量を減少したというところでございます。プリンター用のレンズにつきましては、在宅勤務及びオンライン授業向けの需要が減少したことに伴い、販売数量が減少しました。一方、グラスコードの販売数量は、取引先におけるサプライチェーンの問題が解消したことに伴って回復いたしております。メタ社員は、自動車塗装及び化粧品向けで、売上高が増加しております。続きまして、今年度、2024年3月期の業績予想についてでございます。
17ページでございますけれども、まずこの表で数値面をご説明し、この後に前提をご説明いたします。表の左側から2020年3月期の前回予想、上期実績、前回の通期予想、今回通期予想と増減、そして、前年の2023年3月期の通期の実績と並んでおります。今般、上期実績を踏まえまして、24年3月期通期の営業利益、税引き前利益、当期利益、純利益の予想をそれぞれ上方修正いたしました。営業利益は前回予想から70億円の増加の420億円を、予想しますが、この中以前の水準を上回って、2008年のリーマンショック以降の最高益を目指します。これは主に建築用ガラス事業及び自動車用ガラス事業で、上期の実績や想定を上回ったためです。引き続き、先ほど申しました通り、事業地域のポートフォリオの分散が図れておりますので、この結果が、この数値が目標として書かれているものでございます。金融費用は、市場金利の上昇に伴い増加を想定しておりまして、通期で290億円と見ております。純利益は、前回予想から10億円増加の120億円を予想しております。前提は次のページでご説明いたします。18ページです。グループ全体の前提としましては、円安が継続する一方で、エネルギー価格は落ち着くものの、世界的なインフレ拡大の影響を受け、原材料や人件費等、その他のコストが増加すると見ております。また、欧米を中心とした金利上昇に伴う潜在的な景気後退などのリスクにより、事業環境は依然、不透明な状況が続き、金融費用も増加を見込んでおります。事業別に見ますと、建築用ガラス事業は、欧州においては天然ガスを中心とした燃料価格は落ち着きますが、原材料費高騰が継続すると見ております。これらの影響は、販売価格への転嫁で軽減をいたしますけれども、販売数量が減少する見込みです。アジアでは需給環境の改善に伴いまして、日本では数量増加と値上げ効果も継続すると見ております。一方で、その他の東南アジア地域では引き続き競合が続くと見ておりまして、状況を注視する必要がございます。北米では販売価格は良好な水準が期待されるものの、売上による景気後退が懸念されております。南米ではタイトな需給環境が継続し、アルゼンチンの新フロート釜の通年稼働が収益に貢献する想定です。太陽電池パネルガラスは堅調な需要を継続すると見込んでおります。なお、マレーシアでのオンラインコーティング設備の建設は完了し、本年12月に稼働開始予定でございます。自動車用ガラス事業につきましては、原燃材料費高騰の影響が続きますが、全地域で強い自動車需要と在庫積み上げの動きが継続するため、販売数量が増加する見込みです。また、自動車メーカーとの価格改善交渉は継続する計画です。引き続きコスト削減、高付加価値製品の拡大、価格改善を進め、さらなる収益力の向上を目指します。最後に高機能ガラスでございますけれども、投入コストの上昇、および IT 市場の減速に伴う需要減少の影響を受けます。価格改善を継続していきますが、高騰した原燃材料費やその他の費用を吸収するには至らず、利益率は低下しますが、依然比較的高い利益率を確保することができると見ております。RP24 の最終年度として、全社的なコスト削減、高付加価値製品の拡大及び価格改善により、潜在的なリスクの影響を軽減し、引き続き収益性の改善と通期業績予想の達成に注力してまいります。ここで CEO の細沼に代わりまして、リバイバル計画24の進捗及び次期中期計画の策定についてご説明いたします。
はい。では私の方からリバイバル計画24、RP24 に基づく構造改革について20ページ、それから21ページで主要な進捗をご説明いたします。2024年3月期も中期経営計画 RP24 の最終年ということで主要施策を継続推進しています。RP24 では持続的な成長が可能な事業体質を目指して3つの改革、それから2つの重点施策を掲げております。3つの改革の中の1つであるコスト構造改革につきましては、営業利益率の改善を目指し、改革活動を中心としたコスト削減を継続しております。それから事業構造改革におきましては、高付加価値事業の拡大、それから新規成長分野の育成を進めています。大河内の方からも少し言及がありましたが、アルゼンチンの2期目の、新、えー、となる新フロートガムが、前年度第3四半期から生産を開始し、収益に、貢献しております。それから太陽電池、パネル用ガラスは、すでに当社の収益とともに、環境にも貢献しておりますが、ファーストソーラー社の、アジアでの生産能力拡張方針に沿って、マレーシアの、既存フロートガムに、オンラインコーティング設備を新設する工事、こちらの建設工事が完了いたしました。10月に火入れも完了し、2023年12月の生産開始を予定しております。また、アメリカ、米国におきましても、ファーストソーラー社の米国での生産能力拡張方針に沿って、太陽電池パネル用ガラスの生産能力拡大に向けて検討中でございます。続いて RP24 の構造改革の2つの重点施策の財務基盤の回復についてご説明いたします。財務基盤の回復につきましては、RP24 の財務目標数値として、営業利益率8%、純利益3年累計300億円、自己資本比率10%、フリーキャッシュフロー100億円の目標を設定し、推進をしております。営業利益率は、原材料及びその他コスト上昇の中、コスト削減、高付加価値製品の拡大、販売価格の上昇により、6.2%でございました。純利益についても、好調な業績、それから第一四半期において、ロシアのジョイントベンチャー売却に伴う戻し利益計上もあり、上期累計で98億円となっています。3番目、自己資本比率ですが、前期末から2.4ポイント改善し、12.6%となり、財務目標数値を超を維持しております。フリーキャッシュフローは、第2四半期ではプラスに転じました。累計でも運転資本増加を除くとプラスでした。通期での目標数値である100億円以上の達成を目指します。続きまして、21ページ。こちら、サステナビリティへの取り組みの主要な進捗状況についてです。気候変動をはじめとする環境問題の取り組みは、当社グループの持続的成長の実現に向けた大きな経営課題であるというふうに認識をしております。RP24 においても取り組みを推進しております。まず一つ目、当社はサプライチェーンから発生する温室効果ガスの排出量、いわゆるスコープ3についても、2050年のカーボンニュートラル達成を目標に掲げておりまして、これを実現するには、サプライチェーンの開発にも取り組む必要があります。その観点で、この度、当社グループは、気候変動への対応をはじめとする持続可能性目標の達成に向けた行動を、サプライヤーの皆様と協力して強化加速するために、MSG グループサステナブルサプライチェーン憲章を制定発表いたしました。それから、当社従来製品と比較し、カーボンフットプリントを50%削減したローカーボングラス、ピルキントン未来という名称ですけれども、こちらを欧州地域で販売を開始いたしました。フロートガラ、板ガラスとして、この50%レベルの CO2 削減量は、世界最高水準となります。日本語を由来に名付けられた製品名には、建物の未来を支える次世代のガラス製品として、サステナブルな社会に寄与することを目指す、当社グループの思いが込められております。さらに、グループのサステナビリティ目標に連動した借入契約、こちらも締結いたしました。2件の借入契約で設定された
サステナビリティ目標は、当社グループの温室効果ガス削減目標およびカーボンニュートラル達成目標に沿ったものであり、この達成を目指すことで、事業戦略の遂行と、それからサステナビリティ推進の両立につなげてまいります。これらの取り組みにより、事業の脱炭素に向けた活動を加速させ、高付加価値のガラス製品とサービスで社会に貢献するグローバルガラスメーカーとしての中期ビジョンにおける3つの貢献分野のうちの1つである地球環境の保護に貢献することを目指します。それから23ページでございますが、まだ策定中ではございますが、次期中期経営計画についてのご説明でございます。この2024年3月期は、現中期経営計画 RP24 の最終年度であると同時に、来年度から始まる次期中期経営計画を策定する1年でもあり、グループの未来を作る非常な重要な1年であるというふうに認識をしております。この次期中期経営計画は現在策定中ではございますが、現時点での大まかなイメージということをご説明いたします。まず、現中期経営計画 RP24 の下では、コスト構造改革、事業構造改革を中心とした構造改革が収益成長に結実し、営業利益もこちらにありますように、年々改善、業績を良くおいてご説明した通り、この2024年3月期の営業利益予想は、2008年のリーマンショック以降、最高ということになっております。この状況も踏まえつつ、次期中期経営計画では、ここに挙げる4つの D、脱炭素のディーカーボナイゼーション、それからデジタル、開発を指すデベロップメント、そして多様性のダイバーシティ、これらをキーワードに、さらなる収益力強化、それから財務基盤の強化というものを目指してまいります。収益力強化におきましては、特に将来の市場動向を見据えて有効と判断した収益、成長事業に対して投資を行い、キャッシュフローの創出力、こちらを強化します。収益成長事業は、脱炭素化とデジタル関連が重要でありまして、具体的には、建築用ガラス事業においては、太陽光発電パネル用ガラス、それから中期的に見込めるこのリノベーション需要に対応した複層ガラス等、そして自動車用ガラス事業においてはケース、それから EV に対応した赤外線反射グラスやヘッドアップディスプレイ付きのフロントガラスなど、そして高機能ガラス事業におきましては高弾性、高強度ガラスファイバー、マグナビ、あるいは低融点フレークガラスなど、二酸化炭素排出量削減や情報通信に貢献する高付加価値製品を提供することにより収益力の強化ということを目指してまいります。このような収益成長事業を今後も強化していくということにあたっては、新技術、新製品、それから新事業ですね、開発、デベロップメントしていかなければなりませんので、こういった研究開発、事業開発体制の強化に関しても努めてまいります。それから財務基盤の改善については、DX にこれまで以上に深く取り組むことにより、グループとしての経営基盤の強化、効率化を図るとともに、引き続きサプライチェーンの見直し、それから余剰キャパシティの削減、こういったものを推進して、固定費を削減し、景気変動のボラティリティに対する体制の向上ということを目指してまいります。また、サステナビリティにつきましても、引き続き2050年のカーボンニュートラル、それから人的資本経営、ダイバーシティ、エクイティ、インクルージョン、こういったものを推進していきます。特にこのダイバーシティというものは、新しいものを開発していく、こういった時に欠かせない新しいアイデアの源泉となるという観点からも、非常に重要であるというふうに考えております。そして最後、財務面につきましては、当初からの要請もありますが、PBR、ROE など、株主価値向上、それから資本コストを意識した経営というものを目指してまいります。その中で、有利子負債の削減、A 種株式への対応、副配に向けた考え方も、こういった株主価値向上、それから資本コストに大きく影響すると認識しておりまして、これらも十分に検討してまいる所存でございます。はい、まとめの方は繰り返しになりますので、こちらでご説明一旦終わらせていただきたい。